今日はね、ついにゼロで林道を走りに来ましたよ。富津金谷で降りて、すぐの林道をちょっと行こうっていう話なんですけど、ここのところ秋雨でですね、1週間以上天気が悪かったので、林道もドロドロのぐしゃぐしゃじゃないかと。あ、これかな、これですか、すぐですね、これですね、これだね。じゃあ行ってみますか。結構な落石ですよ。ここはまだ舗装だけど、何しろ雨降ってたからね、ずーっとね、コンディションは、最悪かもしれないね。普通のバイク用のブーツじゃなくてシューズで、ハイカットのシューズで来ちゃってるから、あんまり変な状況になっちゃうと大変で。スタートになりましたね。砂利ダートなんで、グラベルなんで、滑った。よし、さあどうかな。なかなかいいじゃん、楽しいね。いいね。さあ最後まで行けるといいな。林道久しぶりだな。なんかな、時々、舗装というか、もうガレガレの舗装になっちゃってるけど、あと草とか枝が出てきちゃってるんで、その辺がね、どんな感じかね、ちょっと頭にぶつかりそうになっちゃってる。ちょセロは乗りやすいですね。変な動きしないんで、とても乗りやすいですね。サスもよく動くんで、こういうとこ来ちゃっても何も不安ないっすね。いやー久しぶりだよ、めっちゃ楽しいぜ。いいじゃん、溜まってないですよね、水がね。なんで泥のダートじゃないから、もうほんと走りやすいわこれ。最高。天気も少し良くなってきたよ。モタードでもギリ走れっか。泥がすごい。こういうとこはね、結構ね。よいしょ。いいとこだなここは。自転車で来てるよすげえな。ロードだよ、しかもいいねここ、最高だね。もう、元バンブでオフブーツが欲しいけどね、しょうがないっすね。怪我しない程度のペースでいきましょう。いやーいいな、セロ乗りやすいな。さす動くな。これぐらいの場所だ、オフロードだったら本当に全く問題ないですよね。十分走れちゃうよね。自分的にはちょっとねアンダーステアなんでヤマハっぽいんだよね。なんかこうリアで乗る感じなのよね。でもう少し自分的にはフロントで乗りたいんだけど、しょうがないっすね。これはもうこのバイクの特性なんで。リア少しダンかな。どっちだどっちですか。通行止め。こっちだ。リハビリにはちょうどいい林道だなこれ。エンジンが粘るからね。半クラも少しその
あんまり神経質にやらなくてもちょっとズルもできるし、だんだん草がすごいので、さっきのロードのチャリンコたちはこんなとこ走ってきちゃってんだね。タイヤボロボロになりそうだな。それでもモーターのタイヤよく走るね。さすがです。モトクロスやってるだけありますわ。 KTM の彼はね、ずっとなんだろう、ケークスかな、ケークスに乗ってたのかな。なんかちょっと腰痛めちゃって今はちょっとあんまり乗ってないみたいだけど、さすがにねうまいよね。ここもだいぶ崩れてるじゃん。すごいね。でバンドのハンクラがまたちょうどいいね。ローだと逆にちょっと回りすぎちゃう感じ。ここは舗装になってるんで、アジサイがすごいせり出してきてるね。アジサイまだ咲いてんだねこれ。アジサイ咲いてますよ。秋のアジサイっていうのもあんのかな。さあ開けて、関東ふれあいの道、何これ、林道金谷元名線つんだ、金谷元名線つんだねこれね。こっからはロードかな、舗装かな、舗装っぽいな。トンビが飛んでる。地層がね、これか地層。また少しグラベルになってきて、さすがに滑るだいぶ溝ができちゃって、こういう時はですよ、もう基本はニーグリップですよ。ニーグリップで体の上半身の力を抜くというのが基本ですね。こういう滑りやすいところはね。シュッシュで近く見ちゃうと怖くなっちゃうんで、先見て走るという感じですかね。もうニーグリップしてればね、だいぶマシンと一体になって、ニーグリップしないとマシンがどんどん下で暴れ始めて、こう走り逆にだんだん怖くなってきちゃうんだよね。でなんだろう、こうニーグリップ室の股の下でマシンをこう勝手に動かさせる、路面に合わせて追従できるようにこう動かさせてあげるというのが、基本ですよね、僕はね。であまりこう激しくマシンが上下しそうな段差だとかギャップだとか、そういうのは、前 KTM がやってるけど、スタンディングでクリアしちゃう。こう適度なこの難易度がたまらなく楽しいっすねこれ。でこの石が岩盤の道路になってんだけど、これが今雨降った後だからちょっと滑りやすいんでね、ここちょっと気をつける。へえ、こんなとこあるんだね、千葉ね。いや昔走り来た時はここは走ってきたことがないので。
目だけど、いいね。千葉の林道も侮れないっすね。やっとセロー君にもこういう場所を走らさせてあげられて、とても満足ですよ。前どうやらちょっとこれ中古で買ってんだけど、前のオーナー4000キロ弱で手放しちゃってるけど、オフを走ったら形跡がないので、多分今日がオフは初めてなんじゃないかな、セロー。抜けたね。カメラが落ちました木にぶつかったから大丈夫かなこれ。粘着テープで止まってるだけだから。いやー、いい汗かいたよ。気温もちょうどいいからね。湿度は若干あるけど、なんだ、気温多分25って切るか切らないかぐらいだと思うんだけど、風がまたね最高。止まるともう汗かいちゃうね。なんだこれ、湖だ。ダムだね。ダムだ。ダムだ。ダムマニアの彼が見たら興奮しそうな